おいしい、甘い、幸せ。チャリンチャリン今日は練習がてら大好きなイチゴを買いに行ってきます。イチゴが一番大好きです。行くときはどんぐらいの距離まで行ったりするの？往復で1時間半くらいかかる、うん、そんなにイチゴのためだけに。はい、もうイチゴのためならどんなにきつくても足が回ります、うん、じゃあ行っちゃいましょう。行ってみよう。行ってきます。すいません、先着いてました。あー、着きました。ここ、今、いちご狩りセンターです。撮影許可、まあ撮ってないんで、ちょっと、はい、あ、ちょっと撮ってきてもらえますか。こんにちは。すいません。私、人社競技の梶原由美って言うんですけど、今日私の YouTube でいちごを人社で買いに来たっていう企画をやりたくて、ここのいちごを買うシーンを撮影させていただいても大丈夫ですか？ありがとうございます。なんかちょっとエマのいちご狩りセンターとかひらきらぴかとか紅ほっぺ私大好きなので、なんか静岡を応援できるように動画で発信させていただきます。いつもありがとうございます。ありがとうございます。じゃあちょっと待ってきます。また来ます。撮影交渉行ってきました。お、結果あれです。イエーイ、いい感じです。2度目の挑戦できました。もう慣れた？ちょっと慣れてきました。じゃあ行きましょう。はい、いちご狩りと、うん、お土産用のいちごも購入というところで、もう今年に入って私は2回ここでいちご狩りしてます。もういちご狩りしてるんだ。はい、私の大好きないちごの品種が、うん、静岡のいちごが全種類揃っています。いちご狩りってあそこ、あっち、あっち の, に見えるハウス、はいはいはい、ハウスがあるね、いっぱいもうたくさんあって、え、めちゃくちゃ高設、うん、一つ一つハウスは違う方がやってるんですけど、いちご狩りセンターが全部統括してて、あ、そうなんだ。でここで受付するとどこに配属されるか順番によって違う、車に乗ってまた移動する。あ、そんな広いんだ、はい、結構遠くまで、移動して腰あたりに高設のいちご狩りもあって、すごい食べやすい、あ、そうなんだ。紅ほっぺが一番大好き。これ、うん、キラピカも静岡のイチゴで美味しい。めっちゃ美味しそう。これにします。この紅ほっぺ一箱ください。こちらでよろしいですか？はい、はい、ありがとうございます。おいしそう。それがしっかりだもん。あら、どうしよう、ずっとふさやか平行で。ありがとうございます。逃げてくださいね。はい、ありがとうございます。いちごが横にないとダメなんで、横にないとダメなんで、いつもまた手で持って帰ってます。エアロホームで帰ります。ありがとうございました。はい。ではまた家で。
を買ってきました。どんなイチゴかっていうと、じゃーん、紅ほっぺです。洗ってきました。赤い、すごい綺麗、全部形が綺麗に揃ってます。見てください、この真っ赤な綺麗に揃ったイチゴ、ハリツヤ、匂い合格です。合格って何様だって。ハリツヤ匂い最高です。早速いただいていきます。この紅ほっぺっていう名前の由来は、ほっぺが落ちるような甘さという由来から来たみたいです。さすがですね、期待できますね。いただきます。この一番大きいの、いただきます。あ、なんかいちご狩りの時に教えてもらったんだ、いちごのハウスのおじさんに。ヘタを取って頭から食べて、先端を最後に食べた方がずっと甘く食べられる、教わったので、その食べ方で食べていきます。うーん、おいしい、シャキシャキ、うーん、すごい美味しいです。甘みと酸味が心地いい感じでバランスが取れてます。酸味も程よくあるから甘みが引き立つっていうような感じです。あとこの美しい紅色も紅ほっぺの名前の由来です。うん、最高です。私は伊豆に引っ越してきてから毎冬この紅ほっぺを食べてます。今年の冬はもう特に毎日食べてました。うん、甘い、幸せ。毎日自転車で3日おきに1時間半かけてイチゴを買って帰ってきてました。体温で帰ってくると温まっちゃうんですよね。ダンボールが汗でふやけちゃってる。それを見て母が呆れてました。そして毎日いちごを1パック食べてるっていうお話をチームの栄養士さんにしたら、分けて食べようねって言われました。なんかビタミンすごい豊富で、いちごってすごい体にもいいから、肋骨骨折していて骨折の治療にもビタミン最適で、毎日いちご1パック食べてますって言ったら、なんか1パック食べても体で吸収できる量は限られてるから、3食とか3回とかに分けて食べた方が体がビタミンをちゃんと吸収できて、もったいなくないよって言われたんですけど、食べてたらもう心は満たされてるので全然もったいなくないです。満腹です。山奥はね、1パック400円、うん、安い、うん、めっちゃ安いんです。だから毎日食べれたんです。今日買ってきた今のいちごは2パックで1600円でした。本当に甘くて美味しいです。幸せです。いちごを食べるとき、頑張ってきてよかったって思えるんです。キラピカとあれもやるんでしょ。あ、そうだった、ね、止まらない。今日はもう1種類、静岡の有名な品種キラピカといういちごを買ってきました。こちらのとちょっと紅ほっぺを食べ比べしていきたいと思います。うわ、こちらも綺麗に揃ってます。それでは早速こっちも食べていきたいと思います。お願いします。はぁ、あ、生まれました。こちらキラピカです。見てください、この長細い形がキラピカの特徴です。うん、匂い甘い、なんかちょっと匂い違う。まずキラピカの名前の由来は、キラキラしていて宝石のような輝き、品質の良い甘みの香りです。全然違う。匂いをどうやって表現したらいいんだろう。キラピカは本当に香りがいい、すごい。
ハンドソープでじゃあイチゴの香りとかってなった時の典型モデルの香りみたいな。ちょっと例えがわかるかな。紋石のような香りです。伝わってほしい。どうやって表現したらいいんだろう。お花みたいな、お花みたいな香りがします。見てください。こう形を比べると全然形が違って、赤さは紅ほっぺの方がやっぱり紅色に近い色をしているんですけど、キラピカはキラキラと輝いたような赤色で、紅ほっぺのよりも長細い。食べてみたいと思います。いただきます。うん、おいしい。キラピカは酸味がなくて、甘み、香りと同じ甘みが一気に口の中に広がってくる。だからすごく食べやすいかもしれないですね。こう酸味があると好みが出るかもしれないんですけど、甘みだけだとイチゴ狩りとか行った時にたくさん食べれるかもしれないです。でも好みですね。どっちも最高に美味しいです。すごい、この輝きとイチゴの形がやっぱ揃ってるのが美しいです。美しい。もう一個いっちゃっていいですか。止まらない。果肉はどちらもしっかりしています。もう口いっぱいにこう広がる果汁が最高です。ちょっと言葉のボキャブラリー増やしたいですね。お店に行ったらこういっぱいいちごが並んでるじゃないですか。その時にどの箱のいちごが美味しいかなっていうのを見分けるんですよ。10分ぐらいは毎回眺めてます。一つ目に選ぶコツはやはり一番赤いものを選ぶようにしています。赤いものが一番美味しい。こう白いところが残っているものよりもこう全体が赤いもので、特に赤みが濃いものを選ぶようにしています。次にツヤがあるもの、いちごがこうキラキラ光っていてツヤツヤなものを選ぶようにしています。まあ、でもヘタの近くがこう白く裂けてる方がおすすめなんて、まあ、品種によるだろうね。キラピカラとかだったらこういって白くちょっとヘタの近くが裂けている方がおすすめっていう情報もあります。こうヘタが反り返ってる、こうやって反り返ってると熟している証拠。ぜひイチゴを選ぶとき参考にしてみてください。あとは直感です。どの子が私に食べてほしいって言ってるかなって。いちごの声を聞きます。微妙に品種によって違うからこそいちごは奥深くて面白いって大好きです。この企画最高だな。いちごは日本の中でも300種類以上品種があるようなので、まだまだ食べ比べ、いちごのレビューたくさんやっていきたいと思います。食べてほしい品種、種類ありましたらコメント待ってます。はい、ということでこの動画がいいと思っていただけましたらグッドボタン、高評価、チャンネル登録、コメント待ってます。それではじゃんけんタイム。最初は Y、 じゃんけんポン。バイバーイ。めっちゃうまい。いや、食べ比べ最高だね。この一言撮っといた方がよかったじゃないよ。撮ってさすが。今度、あれもやりたいね。あの、目をつぶって品種を当てられるだけゲーム。あー、面白そう。ね。3択ぐらいとかでね。で、なんかもう本当に、なんだろう。これを選んじゃダメですみたいな。の一応。もう夢はハウスを持つことですね。いやもう本当にこれ高校生の時から言ってるんだよ。あれだからね、自分で作りたいわけじゃないからね。今はね。でも高校生の時はもう本気で農業を勉強してたから。でスイカにはチャレンジしたんよ。むずすぎてできなかったんで、遠征行ってたらダメだった。こんなぐらいになってた時にカラスに食べられちゃって、
遠征行ってたらね、スイカなくなっちゃったよね。なんか1個に甘みを集中させるためにわざとこう積んでいくんよね、うん、他を。あ、そうなんだ。そう、だから多分イチゴとかもなんかあると思うから、しっかり勉強しよう。